タバコはご遠慮ください。携帯電話をお持ちのお客様にお願いいたします。優先席付近では電源をお取りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はおやめください。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。次は